けるわけにはいかん。そこだ。これる大地の槍よ。他の者の傷を癒したまえ。
傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。傷を癒したまえ。女だからって離れない方がいいわよ。かの者に風のごとき軽さを。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。洞窟を確保できた。ああ。わかった。ボーゼル様。どうした？部下からの報告です。なんだと。これからももっともっと殺し。大洞窟の封鎖は成功したが、大洞窟の封鎖は成功したが、バルディア
こちらは頼んだ。ああ、ああ。わかった。お願いいたしました。